ポンちゃん、まるちゃんのアジアの話。今日も始まりました。はい、暑いっすね。もう何回も何回もあれですけどね。毎回毎回あれですけどね。残暑、残暑、残暑。残暑、残暑で34度超え。ねえ。こんなもんです、これ。いつまで続くのって話ですね。ねえ。いや、あと、まあ、先週はですね、ちょっと僕の、はい、僕がちょっと体調不良だったので、僕の双子の弟が来てですね、全然仕事になってなかったっていう、もう本当に失礼いたしました。じゃあ今日はお兄さん戻ってきて。今週はちゃんとね、しっかりと入れて、はい、と思ってます、ね。先週からね、今週かけて1週間、主な話題っていうのはどんなことがありましたかね。そうですね、まあ、個人的にはまあ、いろいろあったんですが、はい、やっぱりですね、まだまだお台場とかあの辺のね、まだ人の流れとか、ちょっと僕がちょっとグラグラとしてるで見てきたんですけど、はいはいはい、やっぱすごいですね、まだまだ。やっぱまだ夏休みまだ真っ盛り中で、お盆明けからもまだまだ全然人が動いてて、なかなかやっぱりまだいるんだなっていう感じがしましたね。そう、僕たぶん昨日なんですけれども、ね、はい、六本木ヒルズに行って、はい、和食屋さんでハモ食ってきたんですよ。はい、うまかったっすね。うまかったっすか。今季節ですね。ハモ ね、結構ね、はい、今年いっぱい出てるんですよ。今年でもね、いろんなそんなに高くない料理屋さんでも結構ハモ出してるとか。しゃぶしゃぶ最高でしたね。ああ、いいですね。もうね、ハモイコールなんか梅で食べるっていうじゃない、今ないですね。そうじゃなくていろんな食べ方があって楽しいなと思います。ただあれ皆さん知らないでしょうけど、ハモってね、おろすの本当に大変なんですよね。なんか骨が結構たくさんついてて、そうであれをまあ骨切るのが大変ですけど、それよりも何よりもまずですね、頭落とすときに、大変なんですよ。歯がすごく鋭くて、あれね、もうちょっとね、本当あれ職人じゃないとなかなかできないですよ、やっぱり、大変ですよ。いや、ハモ一匹だとか、ヒラメだとか、タイだとか、全部一緒に見せてもらって、どれにしますか、うわ、すげえと思って、で、どこのうなぎのでけえのつったか、これハモで、一番今旬なんですよ、なんて話でね。そうですね。なんで俺そういうの呼ばれないんだろう。いや、じゃあ、次回ぜひ。はい。はい。体調の方はどうですか。体調も全然大丈夫ですね。あ、本当。絶好調でございます。あ、そう。はい。弟さん1週間なんで、どうですかね、大丈夫ですか。何やってるんですかね、これ。全然わかんないですけどね。早く良くなってもらいたいっていうか、酔っ払い冷めてもらいたいなと思うんですけど。ねえ、本当ですよ。またね、機会があれば、お父さんもまたゲストで来ていただきたい。じゃあ、こんな調子でちょっと、あと元気よくよろしくお願いします。